古漢末期、霊帝の治世、黄巾の乱の後、相次ぐ反乱に朝廷はもはや対応しきれなかった。33歳となった霊帝は、夏皇后が産んだ長男の劉弁を大使に立てたがらず、将軍皇位の権責とともに、次男の劉強を自らの後継者とすることを画策していた。天文が都落葉での平乱の予兆を示す中、人々の間に乱世到来の予感が高まりつつあった。ここは領州、金城郡。反乱からすでに4年が経過。美容で董卓に敗れた以外は大きな敗北もなく来ていた王国、関水らの勢力は、かつての段慶将軍の配下軍団を引き継ぐ王国を主としていただき、関水が謀略を担当し、領州に仕えていた馬頭がこれに参加し、いずれも集団の有力者となっていた。彼はある悩みを抱えていた。最近考え込まれることが多いようですが、どうなさいましたか。この領州を誰に委ねるべきかと考えている。今、王将軍を合衆将軍としていただいておりますが、奴は目先のことしか考えておらず、州の主は到底務まらぬ。お主もそれはわかるだろう。まあそうですな。それにただの武人に過ぎない王将軍では領州の詩人の支持を得ることはできない。かといって高齢にもなっていないわしも主君となるのは無理だ。魔受精でも役不足だ。誰か領州の名のある人物にこの州の主となってもらいたいのだが。なるほど。確かに我らは武力で軍権を抑えているものの、皇族たちは進んで我らに従おうとしてくれませんな。このままでは我々はこれ以上力を伸ばすことは難しいぞ。不将殿をいただくことができれば一番良かったのだが。領州の人々が喜んで主といただくような方といえば、どなたがいるでしょうか。候補将軍ならば申し分ないのだが、まずそれは無理だ。領州の中心、関陽軍には4大豪族がいる。京、で、地、長ですな。この中で陰家の当主が黄巾族の平定に活躍され、今郷里に隠棲しておられる。この方を何とか担ぎ出し、我々の主としていただければちょうどいいと思うんだが。おお、ここにおったか。最近軍資金が乏しいんじゃないか。もう一体三歩に攻め込もうぜ。長安近郊の皇帝領を手に入れ金銀財宝をザックされだろうが。領州にいる限りは朝廷も手出しはしてきませんが、三歩となれば朝廷も全力で防ぎに来ますよ。武将どもは一気満々だ。行くぜ行くぜ。報国は自らの主張を押し通し、軍勢を率いて老館の坂を下り、三歩に侵入した。前方の陳倉に政府軍がいる。ここをまず攻め取ってそこから長安に攻め上がるぞ。報国は軍を率いて陳倉に攻め寄せた。兵州軍のこの動きを受け、朝廷も対応を迫られた。ことは急を要します。候補数を左将軍に任命して防戦させましょう。そうだな。あと、前回の時に功績を上げた董卓を起用しましょどちらも領州の名将だな。よし、その二人に委ねるとしよう。こうして朝廷は左将軍の候補数を総大将、前将軍の董卓を副将とし、それぞれ2万の兵を率いて王国を防ぐこととなったのである。3年前に美容の戦いで功績を上げた董卓は、ついに将軍にまで上り詰め、この時領州軍の防衛の任務を候補数とともに預かることとなった。父上のお力を天下に示す絶好の機会が参りましたな。そうだ、候補義臣とこの俺様、どっちが天下最高の名将か、この際はっきりさせてやろうじゃねえか。賊軍は陳倉を包囲しております。よし、陳倉に急行して賊軍を一戦で打ち破ってくれよ。候補義士に行ってくる。義臣殿、知者は時期を逃さず、勇者は迷わないと言います。今、陳倉を速やかに救援すれば城は助かり、救わなければ城は滅ぶでしょう。助かるか滅びるかの境目が今です。そうではない。百戦して卓勝するのは、戦わずして敵を屈服させるのに及ばない。まず、勝たせない状況を作ってから、敵の隙による勝機を待つのだ。勝たせない状況にするのは我々の問題。勝機が生じるのは敵の問題だ。今、陳倉の城は小さいとはいえ、城は固い備えがある。陳倉は守れば陥落させることができない城だ。報国は強いとはいえ、私が救援する必要のないところを攻めているのだ。我々がわざわざ兵を動かすまでもなく、完全な勝利を収めることができるのだ。なぜ救援に行く必要があろうか。結局候補数は董卓の提案を聞き入れず、陳倉の救援に赴こうとしなかった。その後も董卓と候補数の関係はうまくいかず、董卓及びその部下にはしばしば身勝手な振る舞いが見られた。その状況は官軍によって朝廷に報告された。敵への備えは問題ないようですが、軍中では不協和音が絶えないようですな。甲中英の側に問題があるのでしょう。あいつは3年前の戦でも散々わしに無礼な振る舞いをしていた。入に見かねた孫文大がわしに甲中英を切るように進言したほどだったが、今思えば切ってもよかった。
冬の事態が起こる前に、東中へを呼び戻しますかな。そうですね。中央の少し高い官位を与えて、兵士から切り離しましょう。しかし危険な匂いがプンプンするやつだな。冬に優れ、強族のことには詳しいので、頼りにもなるのですが、いかんせん、道義心のかけらもないような男ですからな。こうして家臣趙雲らは霊帝に進め、董卓を中央に呼び戻すこととしたのである。兵士の御事乗りである。董卓を蒸し出して娼婦とする。護衛の軍藩と兵士を左将軍候補数に預け、安西所に出頭せよ。はは、くそ。誰だこんなことを言い出したのは。まあ娼婦は休憩ですから護衛店ではあります。俺をこの軍団から引き離そうと企んでいる奴がいるんだ。誰だ？候補義神か、それとも超白神か。どうせこの辺だろう。覚えてやがれ。いつかぶっ殺す。しかし御事乗りとあらばやむを得ないです。軍団を率いてこそ腕は力を発揮できるんだ。しかもこれから乱世が来るってのに中央の軍艦なんてやって大になるんだ。あんなクソ天使の言うことなんて聞く必要ねえ。御事乗りに逆らうのですか？そうだよ。見てろ。どうせ誰も俺に手出しできねえよ。パンと董卓は大胆にも霊帝の御事乗りに逆らうことを決めたのである。陛下、前将軍の董卓から上奏が奉られました。どうした？領州は騒乱状態にあり、悪人はまだ根絶されてはおりません。今こそ、私が奮い立ち命をお捧げする時です。また、秦の率いております甲冑義重及び秦の地におりますこの紙幣らが皆、秦のところに来て、このように申しております。食料がまだすべて供給されておらず、与えられた食料はすべてなくなってしまい、妻子が飢え凍えております。彼らは秦の車を遮って引き止め、私は前に進めない状態です。彼らは口々に私をしたい、私の恩に報いたいと願っております。その言葉は場心に溢れていますので、未だ出発することができないでおります。秦は彼らの行動をしとどめることができず、彼らを休んじいぶするしかしようがありません。しばらく、前将軍の事務取り扱いにしていただき、心を尽くして彼らをいぶし、文武に力を捧げさせていただきたく存じます。また変化がありましたら改めて報告いたします。文武大将軍と司令行為を呼べ。入りました。董卓がなんと洛陽に来ることを拒んで参りよった。何ですと？これはどう考えればよいだろうか。けしからぬ話です。大胆にも天使の御事乗りに逆らうとは。董卓を中するべきです。できるか？実際にこれを命じるとどうなるかということですか？そうだ。文武、実際にそうした時に、董卓が反逆する可能性は否定できませんな。するとどうなる？董卓はすこぶる強族の心を掴んでおります。自らが率いる強族の兵だけでなく、賊軍についている強族も董卓とは近しい関係です。もし董卓が賊軍と手を組んで候補将軍を挟み撃ちしたら、函谷関の西は董卓の手に落ちてしまうでしょう。それではいかんではないか。何か打つ手はないのか。そうですな。朝廷はどうすることもできず、董卓を非常に憂慮することとなった。一方、こちらは王国、関水の陣営、巨州の兵が陳倉城を包囲し、すでに数十日が経過したが、なかなか城の固い守りを崩すことができなかった。兵士の士気も落ちてきたし、なんか厳しいんじゃないか。もともと俺は今回の編成には反対だったんだ。王国はやっぱりダメだな。戦略がなく全部が行き当たりばったりだ。まあちょっとこのままじゃきついな。新しい主をそろそろ担ぎ出すか。とい。お呼びですか？お前は手勢を率いて関陽軍に戻れ。そして、攻める反乱軍、守る朝廷軍、それぞれに内部では不穏な動きが始まっていた。そしてついに、大動乱の中平6年が幕を開けるのである。赤丸です。この陳倉はこれから40年の地に諸葛亮が攻撃し、紀の確証の堅守の前に撤退を余儀なくされた城ですが、この通り、もともと小さいながらも守りの固い城として知られていたのです。そして董卓は、自らが築いてきた軍団を自分の武器として、西方の軍閥として天使の御事乗りをも拒むほどの力を蓄えるまでになりました。今後も中国の歴史を中心とした動画を上げていきますので、この動画がいいと思った方は、チャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。